一つ二つ三つ流れ星が落ちる。その度君は胸の前で手を組む。四つ五つ六つ流れ星が消える。君の願いはさっきから一つ。君は線香花火息を漏らして虫の音に消えそうな小さな声でいつ帰るのと聞いた。あれがカシオペア、こちらは白鳥座。ぽつりぽつりと僕が指さす。君は一通りうなずくくせに見つめているのは僕の顔ばかり。君は線香花火の煙にむせたと小鳥と咳して涙を拭って送り火の後は静かに君の浴衣の帯に蛍が引き込まる。つゆくさ模様を信じたんだね。君への目隠しみたいに両手でコップつぶ薬指から隅と逃げる。君は線香花火を持つ手が震える。揺らしちゃダメだよ。